主なパーツのバラし作業は完了し、今回の再生は塗装を剥がすところから始まります。あの塗装を取っていくっていう工程に入りますん で普通はこの剥離剤なんですけど、バーって塗って剥離していくんですけど、これすごいんで、ちょっと濡れるところは塗って、濡れないところはこうスクレーパーなんかこういう刃物を使ってベリベリベリって剥がしていくっていう感じにしようかなと思ってます。木に直接剥離剤がつくとシミのようになってしまうため、焼けて木がむき出しになっている箇所は剥離剤を使わずに刃物で塗装を削っていきます。まずはトップ板の焦げていない箇所から、ここは剥離剤で剥がしていきます。長時間置いとくとやっぱり浸透してって、それも木に触れちゃうんで、なるべくこうやりすぎない。剥離剤が木に浸透する前、塗ってから 1,2 分後には塗装を剥がしていきます。続いて焦げた箇所を刃物で削っていきます。これはもう木の状態です。こういう色なんですね。そうです。ちょっとやっぱり色つけてたりします。本来であれば簡単に塗装が剥がれるそうですが、ここは地道な作業が続きます。ちょっと苦しいですね。焦げてる部分なんですけど、まあ、こんな感じで綺麗になることが多いです。ずいぶん剥がれましたが、まだまだ作業は続くようです。この焦げがこっちの目に入ると黒くなっちゃうんですよ。なのでちょっとその辺気をつけながらって感じなんです。なかなか取れない。ここは剥がれちゃって、やっぱ熱でこう火事の熱で剥がれた板はまず表面の塗装をきれいに削り、後ほど接着していきます。裏は表に比べればもうあと落とせばいいっていう状態なので、まあひたすら落としていくって感じですかね。ちょっとやっぱり深くまで焼き色がいっちゃってるんで、まあ取れるか取れないかちょっと分かんないんですけど、こっちも全体的に追い込んでやっていきます。ここで剥離作業は一旦終わり。通常削った箇所は木材本来の色に戻りますが、どうやら深いところまで焦げついているようです。想像以上に損傷が激しい今回の名品、苦戦を強いられます。このくっつけるところの枠だけ取ったので、ちょっとこうくっつけていきたいなと思います。割れとかちょっとブカブカがあると研磨しづらかったんで、まあ、ちょっと一回先にくっつけてから落とす作業に入ってみようかな。1日ぐらいは置いてっていう感じですかね。その前に乾いちゃうんですけど、今回ここは膨らんでるので、その矯正も含めてっていうことで1日目返します、ね。剥離が完了したギターがこちら。しかし
このままでは問題があるそうです。前回全体的にこう塗装を取ってって剥離作業をしてったんですけど、まあ、当初の予定だと全部塗り替えたら綺麗になるだろうという予想でやってたんですけど、ここの焦げが思った以上にひどくて、ちょっと予定を急遽変更してトップ板を交換しちゃおうということで、はい、お客さんもちょっと綺麗に直してほしいという要望があったので。前回の作業からさらに長い時間をかけて剥離を行ったものの、深い焦げ付きを完全に取り除くことはできませんでした。このまま塗装をすると焦げ色が仕上がりに影響してしまうため、依頼者へ相談の上トップ板を交換するという決断になったようです。あんまり普段の修理ではやらないですね。大変ですね。はい、まずここをうまくこのサイドとトップを剥がすっていうところがやっぱり結構ガチくっついてるんで結構大変になってきますね。リスクがありますね。かなりこう剥がしてる時に、まあ、他のとこ傷つけちゃったりとか割っちゃったりとかってそういうリスクがあるので、熱を加えて剥がしていくんで水と熱で剥がしていくっていう感じですかね。刃物を入れていくっていう感じですね。あんま見ない光景なので面白いかなと思います。はい、思います。いやー、思わず大掛かりな再生になってきましたね。でも見てるこちら側としてはワクワクしちゃいますけど。トップ板を外し終えたギターの内部、なんとこの名品にしかないというこんなものが現れました。これフィアデルフィアフォークフェスティバルに出た出演アーティストのサインだと思われます。はい、サイン、これは貴重だ。一応85本作ってると思うんですけど、その、まあ、これ44本目なんですけど。本当だ、書いてある。これはたまりませんね。こちらのロゴに書かれている1833、マーティンが創業した1833年を意味し、創業時の心意気を永遠に引き継ぐというマーティン社の強い意志と願いが込められているそうです。普通の一般的なマーチンのちょっと構造とは違って、ちょっと特殊な形状なんですけど、まあ、それもちょっと再現して作っていけばなと思っています。内部の形状をマーティンでよく見られる構造と比較してもらうと、これが今ここまで突き抜けちゃってるんですよね。あと角度も結構急ですし、こっちも結構違くて、この突き抜けてるものがここにはまるような構造になってるので、普通こういう構造を取ってないんですね。この構造によってトップ板の耐久性がより向上するのだといいます。またトップ板の力木の配置はマーティンがギター業界で最初に開発したことで知られる X ブレーシング、最適なサウンドと高い耐久性を両立しています。マーティンの力木は各モデルによって演奏に耐えうる強度を持たせつつ、トップ板が効率よく振動し最適な音響効果を生むように巧みに計算されて配置されています。
こういう板を使って作っていきます。スペック見るとシトカスプルースっていうあの材なんですけど、トップ板に使われているのはシトカスプルースという木材。北米などが産地で強度と弾力に優れ、木肌が滑らかなのが特徴です。でこれでかたどって、同じようにこの力木を移植して作ってあげるっていう感じですかね。なのでちょっとこの今力木を剥がそうかなと思ってます。お湯で接着剤を溶かしながら力木を割れないように慎重に剥がしていきます。続いて背面側の力木を見てみると、一部浮いてしまっているところが。こちらは接着剤で固定していきます。アメリカとの気候がちょっとやっぱ違うので、この辺のなんか接着剤の違いで結構剥がりやすかったりしますね。ネックのフレットを抜いて、今この剥がれてるところをくっつけていこうかなと思います。フレットは指板に打ち込まれた金属の棒のこと。ギターの音階を決定づけるパーツです。一応もしかするとここの焦げてしまってる部分も交換して綺麗にしなくちゃいけないかもしれないですね。そうですね、ちょっとこの普通はこのぐらいの黄色感なんですけど、ちょっとオレンジっぽくやっぱ変色しちゃってるので、ここもちょっと交換していこうかなと思います。なのでこのフレットを今全部抜いていきます。タングって言ってこの出っ張りがあるんですけど、それで食いついてるって感じですかね。新品の状態のところに結構ギザギザがついてるんですけど、これで止まってるって感じですかね。今のところ使い回すつもりはないので交換しちゃおうかなと思ってます。フレットの高さっていうんですけど、指板からの距離がまだ全然残ってはいるんですけど、まあ、やっぱりちょっと焦げだったりとか、フレットを抜くのでついでに交換しちゃった方がいいという判断ですね。ちょっとギターのその特性というか、フレットを交換しない方が良かったりとかっていう、そういうのもあるので、まあ、勝手にはできないところなんですね。はい、いくら演奏上でこう良くなくても元のフレットの方が価値があるっていう世界観なんで、はい。こうした貴重なギターはフレット一つの交換も依頼者に相談しながら作業をしていきます。これに関して言えばもう本当に燃えちゃってたギターなので、綺麗にっていうことがお客さんの第一の希望なので、それに沿ってやっていくっていう感じですかね。いろんな、なんか楽しみ方があるんで、今だと資産価値にもなってるので、資産として持ってる方もいれば壁にかけてお酒飲みながら楽しんでる人もいますし、やっぱり演奏しながらっていうのも結構いますね。いろんな楽しみ方があるものだなと思いますけど。ネックパーツの取り外しはこれで完了。続いて前回取り外したバインディングを新しいものに交換。ボディとトップ板のつなぎ目を隠し、縁飾りとしての役割があります。今回は3層のバインディングにしていきます。
ギターの腕曲に合わせ少しずつ丁寧に貼っていきます。この工程だけで 2,3 時間を要する作業です。ギターの美しさにも影響するから慎重になりますよね。火事で焼けてしまったギター、再生はまだまだ続きます。